皆さんはじめまして。日本庭園の魅力チャンネルナビゲーターのトシです。私トシは日本庭園の専門家などではなく、休みの日にあちこちでかけては庭園をぼーっと眺めてリラックスするのが好きなただの庭家庭園ファンです。日本庭園の魅力チャンネルでは毎回一つの日本庭園を取り上げ、いろいろと聞きかじったことを共有していきたいと思っています。使用する動画、画像は私が現地で撮影したものですが、必要に応じて紹介している庭園の公式サイトや参考文献、参考サイトなどから出典を明記して使用する場合がございます。使用している動画、画像の無断使用、無断転載はお断りいたします。紹介する見方、解釈も公式サイトや参考文献、参考サイトに基づきます。もちろん時には個人的な感想が入ることもあります。いずれにせよ当チャンネルで紹介する見方、解釈はあくまでも数ある解釈のうちの一つに過ぎず、他の見解を否定するものではありません。このチャンネルを通じて少しでも日本庭園の魅力を知ってもらえると幸いです。今回は周恩庵一休寺北条庭園をご紹介いたします。周恩庵一休寺は京都府南部京田辺市にございます。京都の中心部からは少し離れています。最寄り駅は近鉄京都線新田辺駅、JR 学研都市線京田辺駅になります。近鉄新田辺駅から徒歩25分、JR 京田辺駅から徒歩20分くらいです。アクセスの詳細は一休寺の公式サイトでご確認お願いいたします。一休寺は昭和年間に臨済宗の僧南浦上明が開いた妙正寺が前身となります。それから40年ほど後、元弘年間の陛下により衰退してしまいました。弘正2年に一休宗順が草案を結び中興します。この時宗祖の遺風を慕い子恩に報いるという意味で周恩庵としました。正式名称は周恩庵ですが、今回の動画では一般的に使用される一休寺の名で紹介させていただきます。文明6年に一休禅師は後土帝天皇の勅命により京都の大徳寺の従事を任せられました。しかし一休禅師は大徳寺に住むことはなく、文明7年に東山よりかつての住まいであった故宮庵を移築して大徳寺へと通ったそうです。そして文明13年にこの一休寺でその生涯を終えました。江戸時代に入り、前田利家の子で加賀藩主でもあった前田利常が慶安3年に伽藍を再興しました。大阪夏の陣で大阪に向かう途中で訪れており、一休禅師への崇敬の念を起こすとともに寺の荒廃を嘆いていたのだといいます。一休禅師の子供時代を描いたテレビアニメのヒットもあり、一休さんのお寺として現在でも多くの方が参拝に訪れます。一休寺の庭園は北条の周りにある北条庭園です。北条とは一休寺のような禅宗寺院では住職が生活する建物のことを指します。禅宗寺院の北条は一定のフォーマットにのっとった形で作られています。北条は平面図で見ると3つに連なった部屋が2列あり、6つの部屋で構成されています。上の3部屋は北側、下の3部屋が南側となります。各部屋の役割は決まっており、南東側を来の間といい、
一般の方を応接する部屋となります。南側中央を室中と言います。度胸など住職としてのお務めをする場所です。南西側は旦那の間と言います。こちらは檀家用の応接室となります。北西側は会発の間と言います。師匠から弟子に法を継ぐ部屋です。北側中央の部屋は仏間、仏像や祖師像、位牌などを祀る部屋です。住職の日常の生活の場となるのが、北東側の書林となります。つまり北側の3部屋は、住職の私的でパーソナルな空間。南側の3部屋は訪問者への対応など、公的で社交の場となる空間と言えます。そして北側と南側の部屋の性格の違いが、部屋に面する庭の趣にも影響してきます。北条の南側となる南庭は、広々とした白砂が印象的なところが多く、人々が集う社交的なスペースとしても機能します。一方の北庭は住職の好みが反映される傾向があります。もちろん北条の構成や南庭、北庭の性格は、寺院の規模、立地条件、建立された時代によって変化は出てきますが、通底する考え方は変わっていません。一休寺の北条は凸型になっています。仏間の奥に、一休を生座像が祀られている特別な部屋が作られているため、このような形になっています。庭園は北条を取り囲むように南庭、東庭、北庭の3つに分かれています。北庭は北西部まで続いていますが、今回の動画では見どころの多い北東部のみの紹介とさせていただきます。現在の北条は慶安3年に前田利常によって再建されたものです。北条庭園も江戸時代初期のものということなので、北条再建の際に整備されたと考えるのが自然です。庭園の作者は石川定山、松花堂正定、佐川田記録、この3人の合作と伝わっています。ただ北条再建時に、合作者3人のうち、松花堂正定と佐川田記録の両名はすでに亡くなっているので、北条が再建されるより前に庭園は成立していたと考えられます。一休禅師を敬愛していた前田利常による再建ですから、当然3人の策定者も、利常の好みに合うように策定したはずですし、実際に完成した庭園には、一休禅師を想起させるデザインが見られます。そういった点に着目しながら、南庭、東庭、北庭の順に説明していきます。南庭の正面まで来ました。南庭は何といっても、白砂が印象的です。その白砂ですが、砂に描かれる文様、砂紋が、通常、横向きに引かれるものが、縦向きに引かれており、視線が自然と縦方向に誘導されます。視線の先にはさつきの刈り込みがあります。右側にやや大きめの刈り込み、奥に小さな刈り込みがいくつもあります。刈り込みのサイズが、手前が大きく、奥が小さくなっているため、実際よりも奥行きがあるように見えます。生垣の向こうに、宗順王廟と呼吸庵が見え、向こうの山まで、庭が続いているような、そんな錯覚に陥ってしまいます。このように庭園外の風景を、庭を形成する背景として取り入れたものを、借景と言います。縦向きの砂紋によってこちらの視線は、宗順王廟と呼吸庵に向かい、一休禅師を思い起こさずにはいられません。ここは策定者の意図をはっきりと感じ取ることができるところです。それから右隅の蘇鉄が印象的です。
宣教師やヨーロッパの商人によって室町時代末期に伝わり、江戸時代には多くの日本庭園で用いられるようになりました。南庭について公式サイトやパンフレットでは、典型的な江戸時代の前年庭園と記載されていますが、それは白砂を基調とする禅宗寺院の特徴と、江戸時代に多く見られるようになった、さつきの刈り込みや蘇鉄が見られるためです。それでは、南庭から東庭へと進んでいきます。東庭は16羅漢の庭と言います。羅漢とは悟りを開いた修行者という意味で、阿羅漢を略したものです。16羅漢とは、お釈迦様が亡くなった時に仏法の保持を託された16人の弟子たちのことを指します。16人の高僧が人々に仏の教えを広めている姿をモチーフとしています。炊事塀沿いに岩組が並んでおり、おのおのの石で16羅漢を表現しています。16羅漢をモチーフとした作品は、禅宗寺院ではしばしば見られるもので、庭園だけでなく、絵画や仏像でも見られます。北庭は、蓬莱の庭と言います。蓬莱は、古代中国の神仙思想に由来します。神仙思想では不老不死の仙人が存在し、人間が仙人、不老不死になることができる。このように考えられていました。
そして東の果てには、不老不死の戦略がある、蓬莱山が存在するのだと信じられていました。この思想が日本にも伝わり、不老不死、長寿の願いを込めて、庭造りにも反映されました。神仙思想を反映した庭園を、蓬莱式庭園と言います。不老不死の仙人が住む蓬莱山や、長寿の象徴である鶴や亀をイメージした島、鶴島、亀島で構成されるのが、蓬莱式庭園の特徴です。北東側の隅にある大きな石は、蓬莱山を表す、蓬莱石です。蓬莱石を中心にして、枯れた木岩組があります。水を使わずに石を組むことで、水を落とす滝の風景を表現しています。もう少し左側からこの岩組を見てみましょう。庭師能の正明氏によると、左側の石が亀の頭の部分を表す祈祷石。亀の前足部分と思われる石も見られ、亀島岩組にもなっていると見ることができるそうです。亀島岩組の左側に鶴島岩組があります。縦向きに据えられた2つの石が、鶴の羽のように私には見えるのですが、あまり自信はございません。先の小川氏によると、北底の亀島岩組が玄武。今は見えなくなってしまいましたが、かつては東に見えていた木津川が清流。南底から見える呼吸庵が白虎、宗順王廟が朱雀。つまり中国の神話で、天の四方を司る4つの霊獣、四神になぞらえられていると理解することができるそうです。この解釈に基づくと、一休禅師の墓である宗順王廟が長生の神である朱雀ということは、禅師が死んだ後も死恩に報いるべくこの寺を守っていると捉えることができるのだそうです。まさに一休禅師に対して最大級の敬意を表現していると言えるでしょう。またこの一休寺の庭園は、大徳寺の達中寺院である大仙院の書院庭園と酷似していると指摘されることがあります。大仙院の書院庭園は、名庭として名高い庭園です。そのような名庭にあえて似せることで、一休禅師が大仙院の本山である大徳寺の住持を務めるほど立派な僧侶であったことを、鑑賞者に思い起こさせているのだと。それこそが策定者の狙いなのだと、私は強く感じました。せっかくですので北西部もご覧ください。解説はございませんが、北条が凸型になっているのがよくわかるかと思われます。
今回は周恩庵一休寺北条庭園をご紹介いたしました。一休寺には庭園以外にも見どころはたくさんございます。今後も日本庭園の魅力チャンネルでは各地の日本庭園を取り上げていきます。チャンネル登録、コメント、高評価をいただけると動画作成の励みとなります。最後までご視聴いただきありがとうございました。